して陣野が前へ出た、こぼれたボールが、こぼれたボールを抑えたのはどっちだ、青山学院がパスの構え、ホタテのパスは真ん中しっかりキャッチして、どうだ、エンドゾーン持ち込めるか、パスキャッチ、ワイドレシーバー80を蹴って、どうでしょう、風はあまりない、ただこれは不成功、左にそれだという判定。さあランニングバックを行う、エンプティ体型に構えた、ホタテが西場探す、投げ込んでいったパスは1番の花岡がしっかりキャッチ、相手を振り切る、そのままエンドゾーン、タッチダウン、1プレーでタッチダウンまで持ってきました、クォーターバック7番ホタテ文也からサイドレシーバー1番花岡壮へ、83ヤードタッチダウンパス、先制点は蹴られていった、10ヤード付近からのリターンに入ります、15番熊谷が2サイド上がっていく、抜けた、ブロッカーもいるぞ、30、20、よく巻き込んで止めました、キッカーのサイド、陣野がボールを渡す、高橋が真ん中うまく抜けた、ファーストダウン取っていく、ワンバック、陣野が高橋にボールを渡して真ん中を突っ込む、そのままエンドゾーン3ヤードタッチダウンラン、同時大学3タッチダウンです、前がレシーバー3人、ホタテがパスを真ん中にインターセプト、リターンに入る、ビッグプレーが出ました、上智大学ディフェンスバック29番立ち絵寄せて渡します、高橋が抜けてくる、タックル外しながら大きなゲインになりました、島奥に2人、今日もボール渡す、受けてくる、ファーストダウン取ってゴール前、ランニングバック28番高橋天満にボール渡しまして、これでファーストダウンです、78番星野が狙います、キックを蹴って、これはしっかり決めてきました、一つ渡すふりをしてからホタテが浮かったパス、パスは蹴る、9番のキラ、うまくレシーバー、うまくし相手が敵に入っています。42ヤードから、今度は鋭いパスを成功。これも9番のキラに通しました。左サイドに構え直します。ナバスにボールを渡した25番、真ん中のラン。これボールこぼれてるのか。フォーメーションから後ろ探したホタテ、インターセプト、ちょっとパスがずれましたが、ずれたところにいたのは上智大学、3番ファースト8ヤード、ホタテのパスを通した、1番花岡ファースト取ってます、青山学院大学ファースト獲得です、次のプレー入ろうというところ、ホタテがパスをインターセプト、パスインターセプトは上智大学ディフェンスラインバッカー2番青田雄志、攻撃権上智大学へ移ります、抑えました、勝利しました上智大学は4勝3敗、敗れました。